岸壁の通路の中で横たわる人々。1941年6月5日、重慶大豆移動の中の光景である。AI で80年前の色を蘇らせてみる。この日、日本海軍機の空襲に追われ、追悼に避難した市民約1万人。通知が止まり、空気は瞬く間に薄くなる。毒ガス弾が落ちたという流言が道内に走った。出口に殺到する人々。しかし、外からは出口が奇策で閉じられていた。19時40分から20時。そのわずか20分の間に、数千人の市民が窒息と踏みつぶしで命を落とした。抗日戦中の中国における最大の悲劇の一つ、重慶大豆移動事件。そしてこの惨劇は、日本海軍が最後に行った戦略爆撃102号作戦の最中に起きた。1941年、真珠湾攻撃のわずか半年前のことである。これはその作戦の物語である。白黒写真のカラー化にあたり協力いただいた東京の画像加工業者リタッチインクさんの復元方法では、従来手法のように白黒の上に色を塗るのではなく、 AI が写真そのものを補正し、当時カラーカメラで撮ったらこう写っていたかもしれない姿に近づける。これはおそらく従来の方法よりもずっと肉眼で見た光景に近い復元方法だ。興味のある方はリタッチインクレタッチ会社と Google で検索してみてほしい。詰まった群衆を前に抗戦の演説が行われている。戦時下の中国重慶。1940年9月、101号作戦は終結した。しかし蒋介石政権は屈服せず、重慶から動かなかった。約3ヶ月の連続爆撃でも中国の抗戦意志を砕けなかった日本海軍。そして1941年が明ける。欧州ではドイツの快進撃が続き、日米交渉は行き詰まっていた。南方への進出を模索する日本。そのためにまず中国問題を解決する必要があった。蒋介石政権を屈服させ、対米交渉の余地を作る。そのための最後の手段として再び戦略爆撃が選ばれた。101号作戦に続く第2の重慶爆撃。作戦名は102号作戦である。そしてその背後にはある男の意見書があった。シナ方面艦隊司令長官島田重太郎中将。1939年から上海の出雲艦上で対中作戦を指揮してきた人物である。101号作戦の失敗を島田は深刻に受け止めていた。そして1940年の末、軍令部に個人意見書を提出する。日地支持編は戦略段階の最後の5分間にある。迅速な解決のためにはより積極的でより猛烈な打撃が必要だ。連合艦隊から航空兵力を増強し、奇襲作戦で重慶を叩く。それが島田の主張だった。しかもこの意見にはもう一つの計算があった。日米開戦が避けられない情勢下で、中国戦線への大規模な航空作戦は来るべき対米戦への貴重な実戦演習でもある。島田の意見書は軍令部を動かすことになる。威厳ある軍服姿の海軍士官、連合艦隊司令長官山本五十六大将。山本五十六、1884年生まれ。米国ハーバード大学に留学し、中米武官も経験している。米国の工業力と国力を誰よりもよく知る男だった。1940年9月、近衛文麿首相は山本に問いかけた。米国と戦えばどうなるか。山本の答えは明快だった。半年か1年は暴れてみせる。しかしそれ以上は勝つ自信が持てない。その山本のもとに島田の意見書が届く。連合艦隊の航空兵力をシナ方面艦隊に増強する案。山本の回答は一言だった。完全に同意する。そして1941年1月、新たな航空部隊が編成される第11航空艦隊。102号作戦の主役となる新しい組織である。軍服姿の海軍士官
片桐英吉中将、海軍兵学校36期、第11航空艦隊は、これまでとは異なる組織だった。空母搭載の艦載機ではなく、地上基地の陸上攻撃機を主力とする新編成の航空部隊、第21、第22、第23、第24航空戦隊、4つの航空戦隊で合計135機、加えて96式陸上攻撃機と新型一式陸上攻撃機を各18機ずつ、中型攻撃機を100機以上集中運用するのは海軍として初めての試みだった。司令官として選ばれたのが片桐英吉中将。司令部は当初、鹿児島の鹿屋に置かれた。そして1941年7月、102号作戦の本格化に合わせて艦港基地へ移動する。中国大陸の前線指揮所として、再び艦港が海軍航空隊の心臓部になる。精悍な顔つきの海軍士官、大西滝次郎少将、第11航空艦隊の参謀長である。101号作戦では、第2連合航空隊司令官として、艦港から重型爆撃を指揮した男。そして、102号作戦でも引き続き、参謀長として前線に立つことになる。第1連合航空隊、第2連合航空隊、そして第11航空艦隊。大西は3つの航空部隊を経て、重型爆撃を最後まで見届けたただ一人の指揮官となった。しかし、大西の頭にはすでに次の戦場があった。1941年4月、連合艦隊司令長官山本五十六からある研究を命じられる。ハワイ、真珠湾、米国、太平洋艦隊。102号作戦は大西にとって重型爆撃の総決算であると同時に、太平洋戦争への最後の助走でもあった。編隊飛行する新型の陸上攻撃機。機体は96式陸攻より大型で、流線形である。一式陸上攻撃機 G4M。連合軍からはベティと呼ばれた機体である。最高速度428キロ毎時。航続距離約6000キロ。爆弾搭載量最大1000キロ。96式陸攻をすべての性能で上回る海軍の新型主力攻撃機だった。設計者は三菱重工業の本庄末雄。操縦性、長距離性能、すべてが要求された機体である。しかし、被弾しやすい燃料タンクの構造は96式陸攻と同じだった。防弾装甲はほとんどない。102号作戦はこの新型機の実戦初投入の場となった。そして G4M は後に太平洋戦争の主力陸上攻撃機として全戦線で運用される。その最初の戦場が重慶上空だったのである。地上に上がる複数の煙の柱。空中からの爆撃の瞬間である。1941年5月3日、第22航空戦隊が重慶への第一次爆撃を開始した。102号作戦の幕開けである。5月から7月中旬まで22次の爆撃。そして7月27日からは第11航空艦隊の主力180機が艦港と航艦の基地に投入される。8月31日まで約5週間にわたる徹底攻撃。中国側にとって戦争の3年目の夏が訪れていた。国民党宣伝部副部長は後に書いている。恐怖空襲の第3の夏が来た。1941年は最も凶悪な年だった。日本のパイロットたちは千変万化の戦術で重慶市民の神経をすり減らした。7日7晩連続の爆撃、5時間に及ぶ攻撃。政府職員は1日に10時間から15時間を防空壕で過ごす。そうした日々が続いていた。戦時下の重慶の風景、岩を掘り抜いた巨大な避難の場がそこにあった。1937年末、重慶、遷都とほぼ同時に
防空施設の建設が始まった。小、海石、政府は空襲を予測していた。そして重慶の褐色の砂土地帯は地下要塞の建設に適していた。1940年末、個人用、組織用、公共用、合わせて1865カ所の防空施設、最大収容人員44万人以上。その中心が市の中央部、工場港に作られた重慶大隧道。総延長2500メートル、地下70メートル。7本の防空水道に18カ所の出入り口。定員4384人。最大収容6455人。工場、病院、司令部までもが地下に移された。地上が破壊されても機能を維持できる地下の町。それが戦時下の重慶だった。大広報から人々が運び出されている。1941年6月5日夜の重慶。この日夜7時に空襲警報が鳴る。突然の空襲で長江を渡って対岸に避難する時間は誰にもなかった。人々は最寄りの大隧道へ走った。工場港隧道18艇口。平常時の最大収容6555人。しかしこの日に殺到した避難民は1万人を超えたとされる。ぎゅうぎゅうに詰まった人々。電灯は薄暗く雨で泥まみれだった。そして最悪のことが起きる。道内の通風機が機械故障で停止。新鮮な空気が送り込まれなくなったのである。息苦しさの中、誰かが叫んだ。日本軍が毒ガス弾を投下している。実際には毒ガスは投下されていない。しかし流言は瞬く間に道内を駆け巡った。外への脱出を市民たちは試みた。ところが出口の木柵は空襲を理由に防護団員によって閉鎖されていた。押し合い、踏みつぶし、窒息。19時40分から20時の間に道内で数千人が命を落とした。抗日戦中の中国における最大級の悲劇である。地上で整備される一式陸上攻撃機。整備員が機体を整えている。1941年7月下旬から8月にかけて102号作戦は最大の山場を迎えた。100機から130機の中型攻撃機が毎日のように重慶上空を覆った。特に8月8日から14日、米国大使ガウスが本国に撃った電報が残っている。8月8日午後2時から13日午後1時まで日本海軍は30回以上の連続爆撃を行った。うち8回は夜間、延べ出撃機数500回以上、高度2万から2万5000フィート、旧市街と長江、下遼港両岸の工場地帯が繰り返し爆撃された。不満弾の爆撃の結果、重慶のすべての活動が停止していた。これが米大使の報告の概要である。菅祖円は後にこう書いた。7日7番、何の反撃も受けずに重慶は爆撃された。人々は長期間防空壕に閉じ込められ、特に子供と病弱者が酷暑と疲労で命を落とした。軍服姿で行進する若い兵士たち。中国の義勇軍の姿である。これほどの爆撃を受けながら重慶は屈服しなかった。蒋介石政権は重慶から動かなかった。抗日戦は続いた。防護団員は1940年で4万人を超え、警報のたびに最前線で避難誘導と救助に従事した。殉職した団員も少なくない。ある団員が殉職すると、近所の家々は爆竹を鳴らし、太鼓を打ち、英雄の葬儀を執り行った。爆撃される民間人の姿は、写真と映画で世界に発信される。米国の世論は日本批判へと急速に傾いていった。そして、ルーズベルト政権は対日経済制裁を強化していく。爆撃が日本の外交を悪化させる皮肉な構図がそこにあった。重慶は確かに焼けていた。しかし、抗日中国の象徴として世界の目の前に独立していた。空杯の上を飛ぶ海軍の
陸上攻撃機96式陸攻と1式陸攻の混在編隊である。1941年9月初頭、102号作戦は終結した。5月3日から約4ヶ月の戦略爆撃。しかし、蒋介石はまたも屈服せず、国民政府は重慶から動かなかった。戦略爆撃で相手国を屈服させる試みは、再び失敗に終わったのである。ちょうどその頃、陸軍からも重慶爆撃への批判が出ていた。1941年9月3日、陸軍第三飛行団長、遠藤三郎少将。彼は上級部隊長にある意見書を提出する。題して、重慶爆撃無用論。絨毯爆撃を行った旧市街は、確かに廃車に消したが、その周辺には新市街が広まっている。爆撃には軍事的意義がない。遠藤は、自ら97式重爆に登場して、現場を確認した上での結論だった。この意見書は、参謀本部にまで届き、陸軍の重慶爆撃中止に影響を与えたとされる。一方で、日米開戦はいよいよ秒読み段階に入っていた。10月、東條英機内閣が成立。11月、日米交渉は決裂に向かう。そして、1941年12月8日、真珠湾攻撃。102号作戦に投入された一式陸攻 G4M は、その後、マレー沖海戦で、英国戦艦プリンス・オブ・ウェールズとレパルスを撃沈する主力機となった。参謀部長として102号を指揮した大西滝次郎は、太平洋戦争末期に神風特別攻撃隊の創始者の一人となる。重慶を屈服させられなかった日本海軍は、その航空力の矛先を太平洋へと向けた。102号作戦は、その最後の架け橋だったのである。102号作戦の目的は、ただ一つだった。蒋介石政権を空からの徹底爆撃で屈服させること。島田重太郎は、これを最後の5分間と呼んだ。山本五十六は完全に同意した。180機規模の海軍航空兵力が重慶上空に投入された。新型一式陸上攻撃機 G4M まで動員され、5月3日から9月初頭まで4ヶ月にわたる連続爆撃が続いた。7日7番、不面弾の爆撃。米国大使が本国に緊急電報を打つほどの規模だった。その代償は計り知れなかった。1941年6月、5日、工場洪水堂で数千人の市民が窒息し、8月の連続爆撃で市街地が焼かれた。子を失った親、夫を失った妻、家族を失った人々が街に溢れた。しかし、日本の思惑は完全に外れた。蒋介石政権は重慶から動かなかった。国民政府は地下の街で機能を維持し続けた。爆撃が激しくなるほど中国側の抵抗意志は逆に固くなっていった。家族を殺された市民たちは日本への憎しみを胸に抗日戦争を継続した。そして爆撃の写真と映像は世界中に発信された。米国、英国、世界の世論、国際社会は急速に反日へと傾いていった。中国を屈服させる作戦が日本を国際社会から孤立させる結果を招いた。戦略爆撃で都市の人々を屈服させるという発想。重慶ではそれが完全に否定されたのである。1941年9月、102号作戦は終結した。中国を屈服させることはついにできなかった。南方への進出と対米交渉を同時に追ううちに日米開戦は避けられないものとなった。そして3ヶ月後、真珠湾攻撃。重慶上空で兵力を消耗させた日本海軍はその航空力を太平洋へと向ける。しかしそこにはさらに強大な敵が待ち構えていた。戦後、中国は抗日戦争に勝利した側として新たな歩みを始めた。重慶大隧道の現場は今も慰霊の場として残されている。工場港の地下空間は戦後に商業地下街として整備された。平和な時代の若者たちがかつて数千人が命を落とした場所で日常を過ごしている。102号作戦が残したのは
極めて単純な真実だった。爆撃は戦意を砕かない。むしろ家族を失った人々を敵側に固く結束させる。人間は自分の家族が殺された時、屈服するのではなく抵抗するのである。1941年の重慶が証明したこの真実は、その後の戦死でも何度も繰り返されることになる。爆撃で都市の人々を屈服させた例は、歴史上ほとんど存在しないのである。あなたのご家族、ご親族の中にも、当時中国戦線に派遣された方や、海軍航空隊に関わった方がいるかもしれない。その経験について語り継がれているものがあれば、ぜひコメントで教えてほしい。先人たちの犠牲の上に今の平和な日本がある。カラーで蘇った写真の中に、彼らは確かにそこにいた。その時代を生きた人々として。今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画を気に入っていただければ高評価、チャンネル登録で応援よろしくお願いします。